吉原で働く遊女のお給料事情。江戸時代の女性の仕事の代表格はやはり春を売る遊女たち。花魁ともなると一晩で1000万円以上売り上げることもあったと言われている。そのため高収入を得ていたのではと思われがちだが、遊女のほとんどは借金の方として売られてきた女性。そのため莫大な借金を抱えており、借金の返済のために年季が明けるまで遊女として働いていたのだ。また花魁ともなると華やかな衣装や座敷を維持するために必要な経費は全て自分で負担しなければならない。花魁の費用の中には豪華な衣装や布団、お客のために頼む料理、さらには何人ものかむろや心臓などの遊女見習いのための費用も含まれていた。莫大な収入を得ていてもその分出費が多かったため、多くの花魁はなんとか経費の元を取れればよかった方で、下手すれば収支がマイナスになるものもいたよう。しかも遊女に求められるものの一つは若さで、いつまでも稼ぎ続けられる職業ではない。このような状況下だったので、年季が明けるまでに借金を完済するのは難しいどころか不可能とさえ言われていたのだ。